いてレイデイそばでレイデイ全てを流したら明日を探そうよ君とレイデイ二人レイデイ涙を見つけたら一緒に拭えばいいレイニデイいらっしゃいませレイニーカラーへようこそニコラレインもふもふだよノエル仕事中だからほら見て、あれがシオンさんの。さすがピケイ兄弟、目の保養だわ。お兄ちゃんのこと大好きなんだって。かわいいわね。まったく久しぶりに会ったと思えば俺の店のドアを壊してやがるとは。ごめんってばおじさん僕らちゃんとドアの分働くからさ。日本にいられることになったし一件落着だよノエル、それ意味ちょっと違う。はあ。心配しなくても大丈夫だよシオンお僕たちシオンの手伝いができて嬉しいよ。おじさんもあんまりシオンのこといじめないでよねそれはお前たちの働き次第かな。それなら大丈夫だって僕たち笑顔には自信があるもんねえねさすがシオンの弟たちだ。あ